それでは最後は軸感覚の操作による威力の実例をいくつかご紹介していきます。これまで学んできた軸感覚を実際に生かすには任意の場所に軸を作ることが必要です。それは深い修練が必要になります。そしてこの時足裏の重心バランスが大切になります。つま先を少し受けてキビスを強く踏むべし、五輪の章より。コツはつま先を少し浮かす感覚を作ることです。足裏にある軸を感じ取りやすくなり、一見不安定な姿勢でも強い威力を出せます。それではまず連撃での威力をお見せします。